て、結構大変だったでしょうね。でしょうね。今から横須賀線、新橋で降りて帝国ホテルまで歩いてきてましたね。70までそれてましたね。すごい。横須賀線も昔あんなほど便利じゃなかったから。あら、なんですか。貨物船かなんか。いや、横須賀線とはそんなに。次は赤羽です。ただ、本数とかそのThe next station is 赤羽 JK15。で便利になったわけですよね。で地下鉄も今も地下鉄都市まで入ったんでしょ。横須賀線はだから昔はだから一緒の工場になったんですよ。そういうことだわ。今のあそこで駅が待ってて、あれうちの敷地の中にあった。そうするとその遮断機があった工場の中に。いやいや、高架であ、お金が落ちてた。